戦闘のスタイルはいつもと変わらない、と。特には。了解した。事情聴取感謝する。それより。警備班真相ですけど、大丈夫ですか？まあ、師匠は3人の患者くらい、へでもないよ。発狂しそう。悪かったよパチュリー。盗品奪って粉みじんにした後、怒り勝ったけど、どさくさに紛れて逃げたことは謝るから。そんなんで、私の怒りが収まるかー。やめろ！知りたくない！知りたくね火星木金属。これ以上患者を増やさないでくれるかな？今日はこのくらいにしてあげるわ。失った本は今、小悪魔に探しに行ってもらってるわ。次やったら本当に許さんからな。